神戸マッチは1929年に私の祖父が創業した会社です。マッチ産業は兵庫県の地場産業でして、今ではこの播磨地域で 90% の生産を行っております。戦後の最盛期は1973年で、そこから100円ライターが出てきて右肩下がりで需要は落ちていきました。私が社長に就任した2010年には最盛期の 2% ほどになっていました。ならばいっそのことをマッチをするという行為を残した製品を作れないかと考えるようになりました。ある時お線香の先にマッチをつけたら今までにはない面白い商品ができるんじゃないかと思いまして、お線香が兵庫県の地場産業ということもありまして、淡路島にあるダイハツさんに2011年の8月にお声掛けをしました。結果はどうなるか分かりませんでしたけれども、とにかく当たって砕けろでいきましたね。弊社は、1936年に堺で祖父が、始めまして、で戦後淡路島に移ってきまして、お線香を作っています。日本の生産の7割が淡路島で生産されています。何もお線香ってすごく折れやすいものですから、それを、折れずに擦れるっていう強度へ持っていくっていうのは非常にこれはハードルとして厳しいんでしょうけども、逆にこれはどこにもないし非常に面白いので、やってみる価値はあるっていうか、やりたいなと思って、やり始めました。ひらめいたのは、紙の和紙を入れていくっていうことで、おそらくしなりが生まれて、燃えるし、しなりもあって強度が出るんだろうなって思って、紙の量、粉の量、温度できっと最大公約数って言いますか、真ん中で合うところが見つけられるっていう、なんとなく根拠のない自信があったん で、それで3年半でなんとかやり遂げることができました。トランプデザインは、兵庫県の地場産業伝統工芸をはじめとして、今は日本中の伝統工芸の、プロデュース、プロモーションで、国内海外の、販路開拓というところまでお手伝いしています。その取り組みのきっかけになったのが神戸マッチさんで、出会ったのが2009年になります。まあ、そもそもお香もマッチも日常的に使う、日々使われるものであったので、使用用途が変わっても香りを楽しむアイテムとして、毎日使ってもらえる、そういう思いを込めて日々というネーミングにしました。本当に白紙の状態から立ち上げて、何度も試作品を作りながら、そこに、3年半という、時間がかかったということは、なかなか普段の仕事ではもうこれからの人生の中でももしかしたらもうないかもしれないというぐらい、出来上がるまでは大変でした。日々というものができたことによって、吸って火をつけるっていう行為が今も世界のどこかに残っている、使われているということがすごく嬉しいです。伝統にイノベーションの力が加わったからこそ、日々は人の心に火を灯す製品になったんだと思います。夢は日々がお香の代名詞となって世界の人に愛されることです。